シティオブ・ボタニー・ベイは、オーストラリア・ニューサウスウェールズ州の地方公共団体。市の中心にあたるマスコットは、シドニー CBD の南に 7km に位置する。市の北部は、シティオブ・シドニー、東は、シティオブ・ランドウィック、西は、マリック・ビル・カウンシルとシティオブ・ロックデールと接する。南は、ボタニー湾に面する。シドニーの空の玄関口である。 シドニー国際空港があり、CBD からはシティレールの空港、イーストヒルズ線が乗り入れる。シティオブ・ボタニーベイは以下のサバーブで構成される。シティオブ・ボタニーベイの議会は7人によって構成される。任期は4年。選挙区は6つ。市長は市議会議員とは別に直接選挙で選出される。最新の議会選挙は2012年9月8日に。 実施された。オーストラリア労働党が7議席を独占した。ABC デクラレーションオブエレクションディザルツ2012ローカルガバメントエレクション2012ボタニーベーシティカウンシル2012年10月31日閲覧ありがとうございます。